皆様のおかげをもちまして我らサーフネチュロシは日本一に輝き、それを皆様の前に報告する機会を得られました。ありがとうございます。当初こちらの報告会16日になるか17日になるかいろいろ予定があったんですけども、16日に決まり、そして今週週間天気予報では雨の予報でした。しかし蓋を開けてみれば降水確率は 0%。 嬉しい報告があります。天が神様が我々を祝福してくださっております。ありがとう。まさに地域の皆様でこれからですね、日本一の報告、この喜びの瞬間を共有してまいりたいと思います。よろしくお願い申し上げます。それではもう皆さん、まだかまだかと待ってますんで、選手紹介にまいりましょうか。早いぞ。伏せて伏せて、早い。ミキチミキチ、スイタープリーズスイタープリーズ、早いぞ。まだ早い。皆さん見てない方向でお願いします。それでは PA さんミュージックスタート。Yo, ladies and gentlemen, boys and girls, let's clap your hands, make some noise. Here he comes, Saf Richie Hiroshima. まずは背番号1、西川俊作。背番号2、ファンサッカー。ファンサッカー。背番号3、西岡大輝。背番号4、水本博樹。背番号5、千葉和彦。背番号6、青山俊弘。背番号7、森崎浩二。背番号8、森崎和之。背番号9、石原直樹。背番号11、佐藤久人。背番号13、松田拓也。待って。背番号14、ミキチ。いいか。背番号15、高萩洋次郎。背番号16、山岸悟。背番号19、イーデホー。背番号21、原裕太郎。背番号22、横竹翼。背番号23、鮫島琴。背番号24、森脇亮太。背番号25、大崎純也。背番号26、稲見世奈。背番号27、清水康平。背番号33、塩谷司。背番号35、中島浩二。監督は森保はじめ。それでは皆さん、改めてご起立いただいて、皆さんご起立いただいて、 We are the サンフレッチェ広島へ、今一度盛大な拍手をお送りください。どうもありがとうございました。誠にありがとうございます。何人のですね、選手からの名前を呼んでおりませんけども、それは間違いじゃございませんので、ちょっといろいろ諸事情がありましたので、恐れ入ります。さあ、それではですね、早速報告会始めてまいりたいと思います。はじめにクラブを代表して森保はじめ監督より優勝報告のご挨拶を申し上げます。どうぞ皆様、盛大なる拍手でお迎えください。
皆さん、僕はいろいろと考えてきましたけど、まずは優勝できました。皆さんのおかげです。ありがとうございます。結局出たのはこの言葉です。そして我々は優勝に走ることができ、掴み取ることができたのは、本当にここにおられるファンサポーターの方々、そして広島市民、県民の方々、スポンサーの方々、そしてこれまでサンフレッチェ広島に関わった全ての方の気持ちが一つになって優勝することができたというふうに思います。皆さん応援ありがとうございました。今日のパレードは正直どれだけの人が来てくれるのか心配でしたけど、本当にたくさんの方が我々の優勝を祝ってくれ、パレードに駆けつけてくれ、我々が成し遂げたことをこんなにたくさんの皆さんの前で報告でき、喜びを分かち合えることを幸せに思います。皆さんありがとうございました。先ほど原爆慰霊碑の方にも祈りを捧げてきました。我々は平和都市広島をさらにアピールできるようにサッカーを通して全国に、そして世界に広島をもっともっと打っていけるようにアピールできるようにしていきたいと思います。皆さんこれからもサンフレッチェと共に戦ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。誠にありがとうございます。森保監督より、ご挨拶を頂戴しました。そしてここで業務連絡です。選手からポイチという呼び捨てはやめてください。いいですか、呼びこらよろしいでしょうか。よろしくお願いします。それではですね、続きまして選手を代表して佐藤選手より